回は日本、キューバ合作映画エルネストへの反応です。エルネストはエルネスト・チェ・ゲバラが指導するゲリラ部隊に参加し、ボリビアの軍事政権との戦いに身を投じた日系ボリビア人フレディ・マエムラ氏、戦士名エルネスト・メディコの物語。原作はフレディ・マエムラ氏の姉や甥などによる共著革命の侍でフレディ・マエムラ氏を俳優の小田切丈さんが演じていらっしゃいます。日本で上映されるこの作品はキューバをはじめとする中南米、そしてフランス、スペインなど欧州でも順次公開される予定です。公開日が正式に決まったことからキューバのメディアも大きく取り上げており、関連の投稿には現地の方々から様々な反応が寄せられていました。